ライブ 2D 機能徹底解説グルー編。皆さんグルー機能使ってますでしょうか？グルーが使えるようになると動きの掛け合わせが作りやすくなったりクオリティアップにつながる機能かなと思います。本講座ではグルー機能の基礎的な使い方からおすすめの使い方の説明を主に行っていこうと思っております。ではまずグルー自体についてですが、グルーとは2つのアートメッシュの重なった頂点同士をくっつける機能になります。ここの重なった頂点をくっつけているという形ですね。腕などに使われている例ですと、上腕と前腕を分けて素材を作成した場合、肘を曲げると左図のように肘が途切れてしまいます。で、肘が曲がる過程の動きでも線が外れないように作るっていうのは大変ですよね。そんな時に右図のようにグルーをつけると途切れる心配がなくなるため、制作がしやすくなるというような機能ですね。でまた他にも顔などでもグルーは活用されていることがありまして、線と塗りの素材を分けてそれらがずれないようにグルーを使ったりなどします。グルーの基本的な使い方についてご説明したいと思います。今回は膝でグルーの重みと適用度についてです。グルーの重みはくっついて重なった頂点が2つのアートメッシュのどちら側に影響を受けているかの設定です。重みを強くすると重くした方のオブジェクトの動きが優先されるようになります。グルーの重みは分かるようになっておきたいなという機能かなと思いますが、というところでこのスライドをご用意させていただいております。まず重みのパーセントによって動きがどう変わるのかっていうところを見ていきたいと思います。こちらのこの動いている素材はともに同じ移動量で動くモデルです。一番左の A の重み 100% の動きについてですが、アートメッシュが赤色になっている A の重みが 100% の時はグルーでつないでいる部分が赤色になって A の形の動きが優先され維持されたまま B が引っ張られて伸びるような形で動いています。 B の重み 100% の場合はグルーでつないでいる部分が緑色になり、先ほどと逆 B の動きが優先されるような動きになっております。グルーの重みが 50% ずつの場合は黄色になってグルーでつないでいる部分の頂点は移動せず、どちらも同じだけ引っ張られて移動するというような形です。といったところで重みの調整を行いたい場合はグルーのおすすめの使い方についてです。口のように線画と口内の素材を隠すマスク素材に分けたり、輪郭のように線画と塗りを分けて制作するときにずれないようにする時のおすすめの使い方となります。ポイントとしてはグルーの重み設定を 100% にすることです。どうして輪郭の線と塗りを分けるのか。輪郭線と塗りの間に髪影の素材や頬の素材を挟み込めるようになるので、表現の幅が広がるであったりとか、輪郭線を消す表現などができるようになる。輪郭線と塗りを分けてグルーでつなぐやり方についてご紹介いたします。まず輪郭線と輪郭の塗りのパーツが分かれている状態からスタートします。メッシュを割っていこうと思いますが、輪郭線を選択し、口をグルーで作る際は作り方は輪郭と大体同じで、素材分けで線と肌のマスク素材ですねを作成し、それをグルーで接続し、口線の方のグルーの重みを 100% にし作っていくと良いかなと思います。口はいろいろな作り方の方法や、好みがあるとは思いますが、グルーで作るやり方の場合は重みの設定